い、今日はですね、はい、酒好きな元新潟人のユッキーです。今日はですね、ケンタッキーで1090円ぐらいで売ってました、食べ比べパックってやつ。あの、レッドホットチキンが2個と、なんとかレッドホットチ、あの、なんとかかんとかっていう、なんか、シュリンプだっけ？忘れた。なんかね、食べ比べセット。まあ、どっちも辛いやつですよ。ね。レッドホットシュリンプですね。これです。これ、レッドホットシュリンプ。ね、食べ比べセット。をね、買ってきましたんで、うまそうだな。あとこれポテトも入ってるわ。ポテトも入ってるんで早速ね、食べていきましょう。なんかね、かけるソースみたいなのがあるみたいなんで、はい、それがね、今年はあの、このレッドホットチキンは毎年俺食ってるんですけど、大好きなんで。で、それのかけるソースっていうのが今年は出たらしいんですよね。うん。辛い多分ソースがね、このレッドホットシュリンプにもそのソースがついてるってことで、やったぜ。で、そのソースが、これとこれと、全部で4つ。4つついてるんで、それとで、これね、酒買ってきたんで、これ冷蔵庫入れとくましょう。本当にね、今日は寒いですね。もう外の気温が6度とかなんで、下手したら冷蔵庫が寒いね。レッドホットシュリンプ食べていきましょう。まずはね、なんだろう、これエビフライみたいなやつ。エビフライみたいな、エビフリア。ここにホットソース、辛いソースですって書いてありますね。辛味ソース、これをかけます。あれだな。これ皿用意した方がいいわ。こぼれる。多分あれがこぼれる。タレがね、こぼれる。こぼれるともったいない病なんで。うわ、腹減った。でかけていきます。腹が鳴ってるわ。うわ、まあ、1本に1袋ってことですからね。ケチャップの辛いバージョンみたいな感じ。なんだこれ、なんかソースの形状が間違ってる。いいよ、これにかけます。こっちも、激辛ケチャップみたいな感じ。じゃあね、ザ・モルチ。久々にこれ飲みます。ザ・モルチ。ザ・モルチ。あ、ちょっと泡だった。はい、いただきまーす。
美味しい。エビだ。辛いっていうか、結構酸っぱいですね。ああ、辛さもちょっとあるな。ピリ辛。飯なんでね、まだ俺飯、今ね夜の8時ですけど、まだ俺飯食ってないんで、カピー、うまい。今日はね、なんでこんな遅くなったかっていうと、俺左足をちょっと負傷してまして、その左足のね治療をね、1ヶ月ぐらい今やってるんですけど、まあいわゆる麻酔治療みたいになって、なんかね神経がね痛めちゃったみたいで、まともに歩けないんですよ。歩くと激痛が走って、まあ、左足なんですけど、もう歩行速度がね、普段の2分の1ぐらいになった。痛すぎて。で、もう、で、まあ、ペインクリニックってとこ行って、まあ、治療してもらってる。いやー、モルツもうめえなー。疲れた体に染み入るな。ポテト、これケンタッキーのポテト好きなんですけど、なんかね前のねポテトがなくなったんですよ。カーリーポテトみたいな、なんかねじれた、これ昔のポテト好きだったんですけどね、なんかあんまり、昔のさ、何年前、これになる前のポテトが一番好きだったんですよ。ケンタッキーとか、まあ、他のファーストフード店、マクドナルドとかモスバーガーより全部より好き、一番好きだったんですよ。それなのになんか変だね。のになっちゃいました。はい、これがレッドホットチキン、でかい。これちょっと温め直そう。これサイですね、多分ね。V があるんですけど、
俺が一番好きな部位が、あの、サイっていう、多分これがサイだと思うんだけど、これが、こっちのいわゆる一般的な棍棒型、これドラムだっけ、うん。サイはね、あの、脂身があって、でかくて、ジューシーでうまい。で、V 指定もできるんで、覚えておいた方がいい。あの、2個以上ね、注文すると、1本1個だとできないんですけど、単品じゃだとダメなんですよ。2個以上を、だからケンタッキー2個って頼んで、で、サイ入れてもらえますかっていうと、あー、わかりました、みたいな感じで。で、サイ入る代わりに、サイがでかいんで、だいたい 1.5 分、5個分あるんですよ。で、ドラムが入ってくるんだよね。これみたいにね。ドラムが、ちっちゃいやつ。多分、ちっちゃいんだ。で、それで帳尻合わせてくるんですよ、結局。うん。サイがでかい分、ちっちゃい、その、ドラムとかで。2個だから、まあ、一個が 1.5 個分あるから、こっちは 0.5 個分のやつにしよう。感じで、帳尻合わせてくるんで。これは裏技ですね、いわゆる。俺、そういえば、忘れてて言わなかったけど。言わなかったけど、普通にちゃんとサイ入ってるし、ドラムも入ってるし。よかった。で、一番まずい部位がね、なんだろうな。ウィングだっけな、ウィングっていう部位がね、確か一番まずかった気するんだけど、どうだったかな、忘れた、うん、とりあえずご飯炊けたんで、炊けたっていうか今チンしたね、これを温め直します。肉にはやっぱりご飯があれです、冷凍しといたご飯を、これいつも一生炊くんですよ、一生炊きのあれがあるんで、炊飯器があるんで、これは豆知識ですね、うん、まず一生とかでかいやつ炊くで、小分けにしてだいたい9個分ぐらいにできるんですよ、9食分ぐらいできるんだ、俺の感覚だと。だいたい10、1升で10、9食分できるね。俺結構食うんで、10食、1升で9食分です。だから1合以上食うんですよ、だいたい。これで多分1合以上なんです。で、冷凍しとく。そうすると、いちいち炊くのがめんどくさいし、電気代とかもさらに時間も短縮できる。だいたい1回につき、ほら、米って1時間ぐらいかかるっしょ。だから、その時間短縮。疲れて帰ってきて、あ、米がないってなると、1時間待つことになるんです。すげえムカつくんですよ。それが嫌なの。確かによく考えると1合以上俺食ってるな、毎日。いただきまーす。あっく。あっく。もうあっく。じゃあね、ホットソースかけましょう。ないね、これね、ケチャップのちょっと辛いバージョンみたいな、ケチャップに唐辛子入れました的な、なんかそういった雰囲気のあれで、激辛好きな俺、激辛マニアなんで、
からマニアのボッキーにはかなわなかったようだ。5点。ケンタッキーはボクチンの辛さ耐性はにはついてこられないようだ。ふふふふんみたい。ああっか、あうまっ。でもこのポテトも割と美味しい。でもいつまでこのポテトなんだろうな。一生このポテトなんかもしれない。なんで変えたのかわかんないんだけどね。このポテトね。前のポテトめっちゃうまかったな。なんか芋っぽくて。あった。なんていうか、芋芋しててうまかった、あのマックのフライドポテトを短くして太くした感じのポテトだったんですけど、皮付きのね、皮ごと、皮もついてたからね、あのポテト、すごい芋芋してて好きだったの。味がね、あ、芋食ってるわみたいな感じ、あれが良かった。で、ここだけの話で、あのね、俺が一番あのマクドナルドとかバーガー系で一番好きなバーガーが、あのマクドナルドのダブルチーズバーガーの、これが裏技です。具とソース多めでって言うんだよ。あのダブルチーズバーガーの具とソース多めでって注文するとピクルスが2枚入ってくる。2枚、普通ピクルスって1枚しか入ってこないんだけど、で、あと玉ねぎとかも多くなる、で、あとソースも多くなるんで、これおすすめです。俺ダブルチーズバーガーすげえ好きなんですけど、で、あとピクルスも好きなんですよね。あのハンバーガーとかに入ってるピクルス大好きなんで、ピクルス単品で食うとまとめない。単品で前買ったことあるんだけど、うまくなかった。全然うまくないよ。いただきます。レッドホットチキン、あ、すっぺ、ケチャップだこれ。でもなんか、でもなんかあれだな、これレッドホットチキンには多分ミスマッチだと思う。あのね、レッドホットチキンがね、あのケチャップの味と混ざる、これほとんどケチャップなんですよ。いわゆるレッドホットチキンにケチャップかけて食ってるようなもんなんです。これだったらまだ唐辛子を振りかけて食った方が、いわゆるレッドホットチキンがケチャップ味になるんだよこれね。いや、せっかくのさ、
肉がさ、ケチャップの味になる。ダメやな、逆にまずい。これだったら普通にしかも大して辛くねえし、これだったら普通に唐辛子の袋、唐辛子入った袋、小袋を何個か渡してかけて食った方が全然美味しい。うん、味も損なわないし、肉自体のこの旨味、今日は贅沢したわ。ケンタッキー、普段はだいたいケンタッキーなんてまあ当たり前なんだけど、僕庶民なんで食わないんですけど、食うとしたら鶏の日って言って、これも裏技ではないんだけど、まあ裏技みたいなもんで、毎月28日が鶏の日パックって言って、鶏の日パックっていうのが1日限定で、その28日限定で発売されるんです。確か28日だった。2話だから、鶏だから28日です。で確かね、すげえ得に買えるんですよ。1000円ぐらいで、ケンタッキーのチキンが結構多く入ってて、で1000円ぐらいなんで結構得なん、多分一番得なんだから、その日しか普段買わない、普段これサイカか、あれこんなんだったっけ。まあいいか、うん、うまっ、うん、うまい、うまい。あ、小骨が、そうだ、ここで誰得情報、うわ、なんか小骨が、うわ、ね、昨日だったかな、とあるところでハバネロ、生のハバネロを4粒ぐらいで500円で売られてたんで、500円ぐらいで売られてたんで買いました。まあ数日で届くでしょう。生ハバネロ一回食ってみたかったんだよ。ハバネロ。確か、何万スコビル ?30 万スコビルぐらいだっけ、あれ。辛さね。なかなかね、ハバネロってさ、食う機会ないじゃないですか、生で。
いわゆる唐辛子としてその粉末になったハバネロっていうのはよく見かけるんですけど、生の丸のまんまのなかなかないじゃないですか。それがとある筋から僕に連絡が入って、ユッキーさん、よかったら買えませんか。あ、マジで？じゃあ、これ？これサイじゃねえだろ。なんかサイじゃねえな。そんなに脂身がない、逆に筋肉の部分しかない。なんだこれ。あ、リブだ。うわ、一番嫌なやつだ。当たった。リブだ、これ。これリブだよ。サイじゃない。これリブってやつですね。あばらです。あばら。とにかく小骨が多い。で、あとなんだっけ。やけにささみみたいな部分の。これなんだろうな、これ。ドラムとリブとキールが1で、サイが 1.5、そしてウィングが 0.5 ってなってますね。まあ重さっていうか、まあ、大きさの比較ですかね。ということは、ドラムとリブが当たったわけか。ああ。しくったなぁ。V 指定するべきだった、チキショウ。やられた。サイがね、一番でかいんです。で、このリブってやつは、あばらなんで、とにかく骨が多いことで、食いにくい。で、実に食いにくい。さっきからやけに小骨に当たるなって言った。しかもさ、鳥のささみみたいなさ、すっげえ筋肉質なんだよ、これ、うん、筋肉って、当たり前だけど脂肪が ついてないんですよ。だから、動くと、脂肪が筋肉に変わるんですよね。まあ、よくダイエットとかであるじゃん。まあ、いろいろの、動いたり、運動したりすると、脂肪が筋肉に変わるんですよ。だから、これ脂肪が筋肉に変わってるから、筋肉なんですよ、これ。で、いわゆる、鶏のささみみたいな部分ですね。ささみってほら、筋肉質でしょ。筋っていうか、筋肉の筋みたいなのが結構バーッて、まさにそれです。ささみは1キロで1000円ぐらいで買えるよね。安いよね。 100g100 円以下で買えるよね。やっぱりリブは、肋骨か、しくったな。サイは腰らしい。サ
最強の際は、覚え方として最強、際イコール最強って覚えれば。あ、食いづれ。クソ、ケンタッキーやらかした。やられた。うわ。やられた。全然脂身がない。俺油大好き人間だから、まあ、大好き人間っていうあれもあれだけどさ、ササミを手でほぐす。あらばら骨が抜く。あぶあらごとしゃぶる。まあでも、あれですよね。あ、喉に、あー骨飲んだ。あー骨飲んだ。まあいっか。うまい。あー骨が。まあでもあれですよね。こうやって命をいただいていることを感謝しないとね。もう鶏、まあ俺あの屠殺場っていうの、まあ豚とかさ牛とかさ鶏のさ屠殺場っていうの行ったことないんだけど、ああいうところに行くと本当に考えが変わるとか言いますよね。まあ、うん、あ、この軟骨がうめえんだこれが。まあ人間だけじゃないですけど、人間だけじゃなくて、まあ自然界ってのは残酷なんです、うん、最近ね、あの進撃の巨人1巻から20巻まで全部読んだんですけど、世界は残酷なんです。このさ骨、
強いものが食い弱いものが淘汰される、そういう食いづらい、この食いづらさよ。ということで、ごちそうさまでした。最近何だったかな、あれで見たけど、何だったかで見たけど、あー、あれか、ヨーツベで見たのか。なんか、大食い？早食いみたいな、激辛早食いみたいなやつで見たんだけど、あのご飯の粒をね、めちゃくちゃ残してる人間がいるんですよ、うん、それでごちそうさまとか言って、何がごちそうさまだよって。俺はあの新潟、まあ元俺新潟人ですから、まあ米のところですよ。昔からね、あの母親にこう言われてきました。ご飯茶碗に一粒でも米を残すな。というのも、新潟のまあ、米どころなんで、なんか伝統みたいなのあるね。わかんないけど。なんか、米の一粒一粒に神様がいて、で、なんだっけな。まあ、神様が宿ってるから、しっかり全部食べないと神様に怒られるとか、なんとか、そんな感じの、なんか、うん、まあ、まあだから、まあ結局のところ、農家が一粒一粒ね、汗水垂らして、まあ俺も実際、まあ稲刈り作業とかやりましたけど、すげえ疲れんだよ、あれ。マジで。うん。稲刈りはまだ楽なんだけど、田植えとかだよね。問題は田植えだよね。むちゃくちゃ疲れんのよ。だから、それをね、残すなと。一粒でもご飯茶碗についていたら、まあ、罰が当たると。って言われて、もう、ガキの頃からごちそうさまって言って出して、ご飯茶碗にね、米粒ついてるわよって言って、全部食べなさいって言われて、まさにそんな感じで普通に育ったんです。うん、これマジだから、だから絶対基本的に全て残さず食べるっていう。まあでも実際言っちゃえば、まあだからそれは常識なんですよね。ただ腰爪とかに見てると、なんかなんか早食いで、
激辛のやつを早食いして、ごちそうさまって出して、めちゃくちゃ米粒ついてる。お前アホかと。ちなみにそいつはなんか大阪で一番なんか辛さに強いとかなんとか豪語して、なんか大阪のね、やっぱ大阪民国の人間だわと思ったわ。あいつは45歳ぐらいのおっさんなんだけど、何がごちそうさまだよ。めちゃくちゃお前米粒ついてんや。はい、腸から、まあ、ちょっとご飯が残っちゃったんで、これ腸から、これなんだっけ、肉そぼろ、これをかけてご飯を食べよう。俺結構ね、まあ、最近ちょっと太ってきたんですけど、腹が出てきたんだけど、それでも結構ガリなんですけど、割と食うんですよ。なんかガリの大食いとかよく言う、野生の大食いだっけ、忘れたけど。昔から食っても太ない体質なんで、だからまあそういう人間見ると本当にイラッとしますね。だからラーメンとかでも汁とか全部残さず飲むんですよ。っていうのはやっぱりそこから来てるんじゃないかなって、出されたものは全部食べる感じ。本当にさ、農家ってそんだけやっぱり大変なんですよ。ああまあ僕の家も農家だったんで。はい、焼酎ハイボールのグレープフルーツ味、百姓っていうやつです。うちのじいちゃんとかも百姓百姓とかなんか言ってましたけど、百姓っていうのは本当に大変なんですよ。それでその百姓がいなくなったら、何や、まあ国自体が崩壊するわけですよ。だって、いわゆる衣食住の三大、なんていうの、三大原則じゃないけど、衣食住のうち一つがなくなるわけですから。それ壊滅的打撃ですよ。半端。だって食うもんがなくなったら死ぬわけですからね。まあ。もったいないっていうのはやっぱり、もったいない精神っていうのはやっぱり言うもんだと思いますよ。特に、こういう
食に関してはね。どうだ、この米粒一粒ない、この茶碗かっこプラスチック見たか、にわかの大阪人がボケ、マジでああいうやつ見るとムカついてくるわ。なんなのあれ、あいつ何が感触だよ、バーガー。だからさ、俺個人的にはさ、ラーメンとかさ、激辛のやつもさ、はい完食って言ってさ、ラーメンの汁が残ってるとさ、もうそれ完食じゃねえよっていう人間なんで、完食っていうのはもう全部ラーメンのスープすら全部飲むことを完食って言うんです。それ分かってない YouTuber がね、多すぎるんですよ。まあ、簡単に言うと、俺が前飲んだっていうか食った後、北極ラーメン。蒙古タンメン中本の北極ラーメン食べましたけど、あれ全部俺スープまで全部飲んだんです。でね、北極ラーメンについてですけど、北極ラーメンの何倍とか辛さあるんだけど、それをね、スープ飲まずにね、完食とかって言ってね、やりましたーみたいな感じで、ドヤ顔して動画上げてるやつ言う。バカじゃねって。何が完食だよって。全然スープも全部残ってんじゃん。全部飲めや。それができねえなら完食どころじゃねえよ。どうべ。言いたいですね。あ、そうだ、忘れてた。じゃーん、こんなのあったの。そういえば忘れてた。ローソンストア100で、なんか安売りだったから買ってきたんだ。つい買っちゃった。つい買っちゃったんだった。あれ、なんだこれと思って。あれ、なんか、あるなぁと思って。見たら、ジャンボフランク。これ好きなんですよ。ジャンボフランク。ジャンボフランク。ういうまい。いやー美味しかった。まあ、でも個人的にはソースはあれ失敗ですね。ああ。ぶっちゃけ。ケチャップみたいなソース。あれはなんか、いわゆる肉本来の味わいを損ねるっていうのかな。普通にさ、俺がさ、そこら辺に常備してるさ、ハバネロペッパーとかをさ、もしくはね、唐辛子、粉の唐辛子っていうか、その唐辛子の振りかけるやつとか、ああいうのの方が
味を損なわずに食べれていいんじゃないでしょうかと思いますけどね、ケンタッキーさん。僕あれですよ、指摘するだけなら結構できるから、ね、まずいとか、あのうまい、まずいっていう、そのここがダメだとかっていうのを指摘するの俺すっげえ得意だから、ね、ぜひね、あの企業案件お待ちしてます。これ用意してお待ちしてます。これくれるんだったらあの断然やりますね。企業案件お待ちしてますよ。僕金ないんだよ。俺とにかく俺金がないんで、あの評論家、あの批評なら全然やります。多分誰もあのだってさ、自社のさ商品をさけなすからね、俺普通にけなすからね。この今飲んでるタカラの商品だって、俺タカラすげえひいきしてるけど、タカラの商品だってあのまずければ普通にけなす人間だから。ああ普通にまずければけなすから、あの嘘は言わないです。いただきます。うーん、うまー、あっか、あっか、あっか、あかかか、CM とかに出してもらっても構いませんよ、僕。普通に。これが弾むんだったらな。これが弾むんだったら、CM でもどこでも出てやるよ。まずい商品やって、あれだよ。心の中でまずいな、これ絶対まずいんだよとか思いながら、顔ではうまいって言うから、ね、これさえもらえば、これさえもらえば言うぞ。まあ絶対来ねえだろうけど、企業案件今まで一件も来なかったから。マジで自分で言うのもなんだけど、俺以上の酒飲み尽くしてる人間多分 YouTuber だといないと思うんだよな。俺ほど種類を飲み尽くしてる、酒の種類飲み尽くしてる YouTuber って多分いないんだよ。これなら誰も来ねえか、これ一切もらったことないが、マジで、マジでボケどもだよな、本当に。ふざけんなっつうの。金さえもらえば喜んで俺やるのに、誰も来ねえんだもん。ほんとゴミみたいな人間ばっかだよ。まあいいけどさ、別に。金があればな。まあ、まあ、そんなでもね、そうでもないか。まあ、金あれば、
金あればあったで俺使う人間だからね。金あればあったで酒に使う人間だからね俺。財布に金があるの使いたがる人間だからね。今日だって本来はちょっと行きてえなーってところがあってラーメン屋に行きたかったんだけど、ラーメン屋で飲みたかったんだけどね、ラーメン食いながら。まあ今度そこへ紹介しますよ。一回飲んだことあるのそこでラーメン屋、すげえ美味しいんだわ。酒が、とにかく酒もうまいし、ラーメンもうまいんだ。で、ラーメン屋で飲むっていうね、そこの店がね、ラーメン屋なのになぜかね、18時、いわゆる夜の6時からしか、開いてないんですよね。すごいですよね。夜の6時からしか開いてないんですよ。昼営業とか一切やってないの。で、まあ、簡単に言うと、居酒屋、ラーメン居酒屋みたいな感じですね。いわゆる多分、仕事帰りの人間をターゲットにしてるラーメン屋みたいな感じなんだ。でもラーメン自体も全然うまいし、で、俺前飲んできたんだけど、2000円ぐらい使っちゃったんだけど、2000円ぐらい使っちゃったんだけど、レモンハイとか、チューハイとかもね、すげえうめえし。あ、前紹介した日高屋みたいな感じ。うん。日高屋もうまかったけど、あれよかちょっと、高いかな。値段はちょっと高いんだけど。まあ、ラーメンは本格的だし、うまいし。日高屋もうまいんだけど、ただちょっとやっぱ日高屋はあれは、なんていうか、ちょっとランクが低いよね。日高屋はうまいんだけど、やっぱり、なんていうかな。安くてうまいっていうのはある。ただね、日高屋ね、安くてね、うまいんだけど、俺が言ってる、もう一つのところは、ちょっとだけ高くて、ちょっとだけまあ、値段は普通ぐらいかな。値段は普通ぐらいでうまいみたいな。もっとうまいみたいな。感じかな。ラーメン自体はそっちの方が全然うまいっす。確かに、あれだよな。ラーメンを居酒屋にするってのはなかなか面白い。酒飲んだ後に締めで、ラーメン屋みたいなのあるじゃないですか。そういうのの完全に合併型、いわゆるもうラーメン屋自体を居酒屋にしちまえば、そこで酒飲んでそこでラーメン食って終われる。まさにここだけで金を使ってくれる人間。って言うんですか。まさに、うまいこと、商売してる。はい。ピザポテト。これ激安価格、80円ぐらいで売ってた。あ、そうそう、関係ない話しようか。関係ない話と、今日ね、
実はレアな、これ開かねえ、レアなね雑誌、本買ってきました。本を買ってきたんです。レアな本、それが何かっていうと、これ、じゃーん、これです。これが何かっていうと、これがね、昭和じゃねえか。何年だよ。1995年の、これ雑誌？エロ本？エロ本が300円で売られてました。なんか本屋行ったらね、すっげえね、古い本屋があってさ、レコードとかも普通に売られてんの。1995年？これで俺を置いちゃダメなんですよ。そこで前ね、買ったその本屋で、前、購入したのが、じゃんじゃんじゃーん。こちら、週刊産経。こちらがですね、1977年の、これ週刊雑誌。まあ、いわゆる、なんだろう。まあ雑誌です。まあいわゆるなんか経済なんだろう、わかんない。俺こういうのあんま買わねえからわかんない。こういうの。すごいよ。で、裏はこれです。こんな感じ。日本人エッチねという麻薬犯、台湾美人の純愛物語。だって。しかも値段がね、これ、150円だって。すごない？これ。すごいよなぁ。あ、やばい。やばい、ヌード写真があった。ヌード写真があった。これね、見るとすっげぇね、面白いんだよ。当時のね、価格、値段っていうのかな、っていうのがよくわかる。当時、ほら、代々木ゼミナールとか、この当時にあったんだよ。これすごいよな。代々木ゼミナールだぜ。1977年、今から俺もう生まれてないですよ。俺が生まれる10年前です。いわゆる40年前ですね。40年前に代々木ゼミナールっていうのがあったっていうのがすごい。で、他に、これ驚いたのが、テレビの値段とかがすごいんですよ。確かどっかに書いてあったけど、確かどっかにテレビの値段書いてあったけど、どこやったっけ、あれどこやった、テレビの値段とかが、ね、恐ろしいんです。あ、でもここにもね、すごい、あの、当時の酒事情が載っている。週3プレイマップ。大阪の京橋。で、サントリー各ビール両方飲んでも500円。
ビール380円、オールドキープ3000円とかね、ビール300円、カクテル300円、女の子は3人とかね、1級190円、ビール280円、おでん50円から、で、グランドパブ、オールド4400円、カクテル400円、ビール300円、女の子20人とか。でね、これね、すごい、これほら見て、これこの男ならこのマーク知ってるでしょ。これはコンドームの会社です、ね、これは岡本利権ゴム会社って、いわゆる岡本の今でいう岡本利権ゴム株式会社、これがね、この当時にもあったっていうのすごいよ。今から40年前だもん、ね、で、これ見てください、すごいのはこれ、これね、高利回りの5年貯蓄、リッキー不動、年 8.3% という超高金利。すげえ。利回りは5年間変わりません。8.3% だぞ。すごない?今は 0.05% ぐらいだっけ?今いくら?今、郵便局とかのあれ、0.05% とかだよ。この当時 8.3% だよ。100万預ける8万返ってきたんだよ。すげえな。これだけで暮らせるわ。普通に。普通に暮らせるわ。あ、これヤマハ ZI。これがね、値段がね、139,800円。これはあれはサウンド、いわゆる、これなんだろう。これなんですか?いわゆる、音楽、レコードプレイヤー的なやつかな?ラジオプレイヤーかな?わからん。スピーカー?この当時からまだヤマハはあった。事実。テレビとかもあった気がするんだけど、どっかに。すごいよね。で、一番驚いたのが、俺がびっくりしたのがね、これなんですよ。ちょっと待って。どこだっけ?これ今から40年前だよ。いい?そのことを考えて、言ってくださいね。あれどこ行ったっけ?これ。ここにね、寺崎って書いてありますね。これ、寺崎っていうやつの、寺崎って会社の、あの、フレンドホルダーっていう、あれなんですよ。いわゆるヤニ取りパイプですね。今も普通に売られてます。今もね、レジ前とかにね、売られてます。俺もちなみに持ってたんだけど、捨てたな。まあ、いわゆるヤニ取りパイプがね、この当時にもあったっていうことですね。で、ここに書いてありますけど、
ニコチンを少なく吸うには、フィルターを取っていいホルダーを使って吸うに限る。って書いてあるんですよ。つまりこの時点で、煙は悪だっていうことで、この寺崎っていう会社は、ニコチン吸着する、その、パイプを売っていたっていうことです。この当時って、もう何でもかんでも、電車とかでも普通にタバコ吸えた時代なんです。でも、やっぱり、その当時からタバコは悪だって、言ってね。いう会社があったっていうのは驚きです。フレンドホルダーでググると出てきますんでね。俺捨てたな。あれですね。アマゾンで普通に売られてます。500円ぐらいで売られてるの、フレンドホルダー。フレンドホルダーで、カタカナでフレンドホルダーで、ググると出てきますね。俺、すげえ、そのショットガンってやつを愛用してたんですけど。うん。もう、禁煙するから。って言って。うん、未だに禁煙が。あんまりしてない、うん、でも普通にスーパーのね売ってますよ、フレンドホールダー、フレンドホールダーでググります。寺崎株式会社パイプ商品、ね、これが500円ぐらいで普通にね売ってます。すげえいいっすよ。本来はっていうか今で言うとなんだ、今で言う、前俺がよく吸ってたのがゴールデンバットっていう両切りタバコだったんですけど、いわゆる両切りタバコを吸うためのやつですね。今だともう両切りタバコ自体ほぼなくなったんで、ピースぐらいしかないですか。ピースぐらいしか両切りタバコもなくなっちゃった。ショートピース。ショートピースぐらいしか。ショートピースぐらいしかなくなっちゃいました。でもまだ今でも、ギリギリショートピースは残ってるから。他はもうなくなりましたよね。まあ残念なことで。まあ時代とともに、やっぱり、淘汰される。べきものはやっぱタバコっていうことなんですよ。まあ俺ももうほぼ吸わない。1週間に1本ぐらいしか吸わないんですけど。フレンドホルダー、Amazon にも売られてます。540円で売られてます。フレンドホルダーショットガンってやつ。まあまあ今はもっぱらあれですよ、無煙タバコに
まあ、あれしてるけど、移行してますけど。カンピー。焼酎ハイボールレモン。やっぱ焼酎ハイボールレモンは昔から味変わんないですね。うまい。あとこのこれね、ピザポテトね、ハイボールのグレープフルーツ、そして今これレモン飲んでるからね、うん、結構飲みました、ね、まあでもあ結構飲んだし結構食ったな。例えばね、全く関係ない話だけど、最近ダイソーに行ったんです。ダイソーに行ってなんかやけにでかい人間がいるなと思って見たら、多分子連れで、いわゆる父親と母親がどっちも太ってたんですよね。すげえ太ってたんですよ。俺の多分、俺が体重今何キロだ、俺測ってねえから分かんねえけど、多分62、3なんですよね、俺体重。それの多分 1.5 倍ぐらいなんですよ。もう腹がね、ブワーンって出てて、でね、その子供ですよ、その子供2人いたんですけど、その2人もね、もうよく太ってたわ。ああ、やっぱ遺伝するなって思いましたね。多分やっぱり太りやすい体質っていうのは多分遺伝するんでしょうね。うん、俺なんて全然太んねえからさ、一時期太んないことに逆にあの劣等感持っててっていうか、なんていうかな、全然太んねえからすげえイラついてた逆に、うん、あの太んないってことは結局のところガリなんですよ。でガリっていうのは力も弱いんですよ、当たり前です。もう力も全然弱くて、これクソみたいに握力感もないし、クソみたいな広がりなんですよ。だから男で強くないっていうのは基本的にひどくて、で昔ね、昔初めてセックスしたあの彼女がいたんですけど、その子がね、体重70キロか80キロぐらい、75キロぐらいあったんですよ。で俺がその当時55キロぐらいだったんですけど、
あの腕相撲ね、しようぜっていうことにあって、腕相撲したんですけど、思いっきり力入れても、ピクリとも動かなくて、で、その彼女が笑ってるんですよね。え？これが、これで本気？みたいな。で、もう、バスーンみたいな感じで。うわぁ、ウェイトって大事だなぁと思った。その時。体重ってやっぱり、力に比例するなぁって。だから、本当に太んなくて、俺当時、俺が、18歳ぐらいの時ね、あのケーキ屋さんで働いてたんだけどね、ケーキの工場で働いてたんだけど、あの毎日ね、あの5個ぐらいね、あの5個か4個ぐらい、3個ぐらいかな、ケーキ、ショートケーキ、あの、いわゆる味見として食うんだけど、もうそのさ、その他の社員たちがさ、もう飽きてるから、もうほとんど一口しか食わないのよ。一口食って捨ててるんだけど、俺ともう一人の新入社員が、うわ、やったぜーって言って、もう食いまくってたから、一日3個以上食ってて、まるまる3個以上、あの、ショートケーキ、あの、10種類ぐらいあるんだけど、食ってて、それでみじんも太んなかった、ね、それを1年続けたけどみじんも太んなかった、ね、本当に。でも最近ね、29歳ぐらいからかな、1年前ぐらいからやけに、あのお腹のこのへその下のあたりに肉がつき始めて、あの これが老化か。これが年を取るってことなんだな、みたいな。本当にビールとか飲んでるとね、そうなるらしいです。なんかビールっ腹みたいな。なんかビールを飲むと、あの女性ホルモンが分泌されて、なんか胸とかがでかくなるらしいっていうのは聞いたことある。おっぱいがでかくなるらしい。知らんけど。でもあれだな。やっぱり、まあおっぱいはどうか知らんけど、腹がすっげえでかくなったもんね。ウエストがさ、昔ウエスト60ぐらいだったんだけど、今80ぐらいなのね。今ウエスト何ぐらいだろう。確か、あ、多分、80ぐらいあるわ。多分ウエスト80ぐらい。昔60ぐらいだった。すっげえ昔細くてさ、恐ろしく細かったよね。そう考えるとむしろ60切ってたもんね、昔。体重50キロぐらいだった。体重が、確か高校生ぐらいで、
体重50キロぐらいだったもん。で、なんか肥満指数みたいなのあったじゃないですか。肥満指数。あれがね、マイナス 10% とか18% とか。肥満度指数がマイナス 18% ぐらいで。もう心配されてた人間だから。そんなこと言ったって食っても太んねえんだからしょうがねえだろって。もっと太りなさいとか言われて、で、だから仕方ねえべ、食っても太んねえし、しかも食いたくもねえよって。いわゆる食う欲求がなかったっすよね。食べるっていうさ、欲求がなかった。もう食いたくないのよ。もう極力逆に、食べ物を極力食いたくないのよ。すぐ腹いっぱいになるし、胃がちっちゃいんだそもそも。なんか胃がちっちゃいからもう入らないし。で、食っても、そんな俺庶民だから、別に大してうまいものもねえし、みたいな。そんなさ、毎日ケンタッキーとかあればさ、食ってるわ。そりゃ。毎日ケンタッキーだったらもう食うわ、普通に。おかずはケンタッキーだったら毎日食ってるけどさ、そういうわけにいかんべ。毎日質素なさ、クソみたいなタンポポのさ、タンポポの葉っぱとかさ、普通に食ってたからね。普通にタンポポの葉っぱとか普通に食ってたからね、あのね、あの当時油で揚げてさ、普通に食ってた人間なの。だから食べるものっていうのにうまいっていうのはなかった。うめえって感じることなかった。だから基本的にデブっていうのはうまいものにありつけてるだけ、完全にいわゆる金持ちだろうなって思ってる今でも。まずいものしかねない家庭だとね、まずいから食わない、で食わない結果胃がちっちゃくなる。で、胃がちっちゃくなると、食いたくても食えなくなる。だからデブっていうのは、完全に、いわゆる、なんていうの、金持ちの病気。なんか今でも思ってます。あと努力してないやつ。デブでなんかすぐ太るとか言ってさ、でなんかダイエットダイエットっていうやついるじゃん。ダイエットしても全然さ痩せないとか。痩せる方法なんて簡単にある。簡単だよ。食わなきゃ痩せる。間違いない。
食わなきゃ痩せる。ただ単にお前の精神力が足りないだけで、忍耐力と精神力が足りないだけで、つまりお前はゴミな人間だってこと。わかる？俺から言わせりゃそんなもんよ。俺はもうほとんど極限の人生を歩んできたからわかるけど、だから金がない人間ほど痩せる、当たり前の、だから逆に金が ないくせに太ってるのは、それは何かどっかから金を仕入れてるとしか考えられない。他の裕福病ですね。いわゆる裕福な人間がなる病気。裕福病ですか。だから金あるやつって大体太ってんだよ。あのキム・ジョンイルとかキム・ジョンウンとか大体太ってるだろ。当たり前なんだよ。あとヒカキンだって太ってるだろ。な？ヒカキンだって太ってるだろ。あの金持ちで痩せてる人間なんていないで。違いない。だからそういうね、金持ちで痩せられないとか言ってるやつはマジでムカつく。お前金持ってるから太ってんだよボケって。何そのさ金持ってるさ、アピールみたいな。あー私全然痩せないの。お前金持ってるから痩せないボケがする。死ね死ねよ。はい、おめえみたいな人間死んでしまえ言いたいですね、普通に。マジで。ああいうやつってそもそも、なんていうかな、温暖な気候に恵まれてるから、劣悪な環境に慣れてないんだよね。なんていうの、ああいう。ぬるま湯に使ってるから、常にぬるま湯に使ってるからさ、厳しさわかんないの。ああいうやつほどマジ地獄を見せた方がいいと思う。痩せないのーと。食わなきゃ痩せんだよボケ。ボケカスがマジで。食わなきゃ痩せるの。当たり前だろうがよ。お前食わなきゃやってんだよ、ボケ。簡単だろうがよ。お前口閉じて、お前。ずーっといろ、お前。ボケ、口にな、縄な、結んでな、ずーっといれば、絶対痩せるわ。まあ、3日間ぐらい何も食わないでいいぞ。死なねえから。水だけ飲んでろ。それで痩せるわ。簡単だ。3日で痩せる方法簡単だぞ。簡単、死にもしねえ。問題なし。水だけ飲んで3日間暮らせ。72時間だ。そうすればまあ5キロぐらい痩せるだろう。3日間で、ね、5キロ痩せる方法あると。3日間で5キロ痩せる方法あるの。何も食うな。水だけ飲め。
簡単。超簡単ダイエット。そこら辺でさ、歌ってる簡単ダイエットとかあるじゃん。あんなの目じゃないで。目じゃないぜ。超激簡単ダイエット。水だけ飲んで3日間過ごせ。これだけ。うん。超簡単。しかも身体的に3日間水だけで過ごすことによって、別に病気になったりもしないし、問題なしに。絶対に痩せる保証あり。これで痩せなかったら逆に100万円返金してやってもいいわ。100万返金してもいいぞ。楽で痩せるぞ。簡単。その覚悟ね、人間はもう死ね。その覚悟がない人間は、どの道痩せることなんて無理だ。こんな簡単な方法がな、あるのに、できない人間は、クズ。もうそもそも痩せることを放棄している。ドベ人間。間違いない。つまり、あー食った食った。ふぅー、食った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 ーと。あー、今日は久々に、豪勢な、豪勢な、晩飯だった。1時間38分。まあ。1時間38分か。ちょっと長々と。結構長かったな。多分、あれじゃないか。今までアップした動画の中で一番長いんじゃないか。ひたすら何か食って、食っちゃべてるだけ。耐久。じゃあ、せやな。ここまで、見てくれた人間だからこそと、下のコメント欄に書いてくれ。この問いに答えられた人間は、答えのみを、答えのみを下のコメント欄に書いてくれ。いいか？答えだけだぞ。答えだけだ。ででん。10-3は何でしょう。10-3は何でしょう。これを答えられた人間が、これをコメントくれた人間イコール、この動画をすべて見たという証として、100ユッキーポイントあげよう。100ユッキーポイントをあげる。
言わないから。これたまーに最後だけ見てる人間がいい。たまーにな。最後の、シークバーで最後のところだけ見る人間がいい。そういう人間の対策として、無駄にちょっと、無駄に尺を稼がせていただく。いいね。下のコメント欄にコメントを書いた人間がその勇姿を称える。その勇姿を称えよう。俺がな、俺が称えてやる。さーてとこれ洗おうか。洗おうか。ちょっと時間稼ぎをしようか。いや、もういいか。もうさすがに時間稼ぎしてると思う。もうやめよう。はい、ということでね。お疲れー。